アストロボール来てよ、お願い。こりゃ怖がってんじゃねえか。ヒューストン、惑星が喋るなんて聞いてないぞ。あいつら今アストロボールって。アストロボールって、そりゃどこから聞きつけたんだか。大佐、僕おかしくなったんでしょうか。一刻も早く君の妄想を解決しよう。専門家を呼べ。アストロボール君を助けるぞ。大佐、僕の名前、待った、専門家。ああ、僕はスティーブ。 YouTube で科学系チャンネルをやってるよ。え、あのスティーブ・テイラー、クルスゲサルトの。え、僕めっちゃ見てるんだけど。最初の週に動きがあればファン来たれり。君のボスが、君は惑星が何なのか知らないと言ってたけど。ああ、もちろん知ってるけど、もう一回ちゃんと聞きたくなって。惑星がどうやって作られるかっていう理論は星雲説と呼ばれているんだ。まず星雲が崩壊すると、若い星の周りに巨大な雲が作られる。そして硬着というプロセスで、この雲が集まって惑星になるんだよ。ちょっと待った、それって惑星の定義だよね。2006年に決められた。その通り。恒星の周りを公転して球体になる重力が必要だ。軌道上に他の天体がないことも大切だね。僕今スティーブ・テイラーに補足しちゃった。ねえ、一つ教えて。できるかどうか聞きたいんだけど、惑星って話せるっけ？はい、今日の話は終わりだ、アストロボール君。待って、やっと本題になったんですよ。あと僕の名前は、アストロボール。地球のアストロボール。もうダメだ、あいつらに答えるな、現実じゃないんだ。わあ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 。ねえ、怖がらせるつもりはなかったんだよ。だから、お近づきに小惑星で宇宙ケーキ作ったんだよ。だから、ちょっと船から出てきて一緒に話そうよ。絶対楽しいから。わあ、ケーキ？キャンドルに火をつけてあげる。おい、いいか、今すぐここから逃げろ、急げ。何が起こるの？まだ友達でいてくれるよね。この動画に出てくれたスティーブン・テイラーに特別な感謝を。